はい、天秤座の皆さんこんばんは。アストロカウンセラーのターラです。いつも動画のご視聴ありがとうございます。今回は6月後半のタロットリーディングをさせていただきます。前回アナウンスさせていただいたイベントをご参加いただいた皆さんありがとうございました。またね、参加できなかったけど検討していただいた皆さんもありがとうございます。月末に翌月の星の動きや今後のイベント情報などを LINE でお送りしていますので、もしお友達登録まだの方はぜひお友達登録お待ちしております。では行きましょう。6月後半です。はい、じゃあ一緒に見てみましょう。ジャッジメント逆、ペンタクス5、ペンタクスのクイーン、ソード9、ペンタクルス8逆、カップエース、ソードエース。気をつけることや対策がスターの逆と女帝の逆とオラクルはソード8です。ちょっと星の話からなんですが、6月21日が夏至でね、いいエネルギーの切り替え時になりますね。ですので6月21日までっていうのはすごく自分の可能性がこう開かれていくよとか、遠いところまで飛んでいくよとか、何か専門的なことを追求していくよということでぐーっと上がる時なんですね。でそしてその意識の状態で実際に自分の環境をどのように、自分の望むように作っていくだろうかっていうことで、6月21日以降は仕事運とか社会運とか外に出る機会が多くなるっていう感じがします。または目上の人と関わったり上司と関わったり、自分がすごいなと思う人と関わりながら自分の世界を作っていく、自分の世界や仕事っていうものがとても強調されているような時期になります。でその専門的なことをねやっていくのがいいよっていう、磨いていくのにはいいよっていうのは今年の後半ずっとありますから、その中で遠くに行く機会が増える、その中で知り合った人と新しい世界を見ていくみたいなこともあると思います。でカードで見た時に星で見てこれだけ社会運がいいんですけれども、カードで見た時に言われているのが、今の自分が想像できる範疇でいろんなことを組み立てて考えてませんかっていう感じなんです。でその範囲の中で何をこうしてあれをこうしてっていう対策を、組み立てて、それがうまくいってないとかうまくいっているとか、もっとこうしなくちゃっていう形で決めた計画を必死で守ろうとしていませんかみたいな感じのメッセージなんですね。だけどですよ、ちょっと想像してみてくださいね。例えば3年前の自分がこんなことしたいなとか思って想像したこと、そこで決めたことを着実に3年間やってきていないからどうこうっていうのってなんか違うような気がするじゃないですか。だって2年ぐらい経ったらもういろんな状況も違うし、自分も3年前の自分と2年前の自分だったらどれぐらい自分が成長してるかも違うし、感性も違うし、その瞬間に感じる自分の未来像も違うじゃないですか。なのでその瞬間その瞬間に見える未来像っていうのは変わっているし、自分自身も成長してるんだけど、ずっと過去の昔が決めたやり方でもっと大きな可能性のある自分が過去の自分のやり方に従おうとしているっていう感じがして、それがなんだかちょっと窮屈な感じがするんですね。なので自分の思考で自分の可能性縛ってませんかっていうのが今回の一番のメッセージです。昔の5年前の自分だったらそれはすごいことかもしれないけれども、今の自分もっといろんな、この数年でどれだけのことを経験したんですかっていう感じがあり、そのいろんなことを経験した自分がなぜそんな小さなことにこだわるんですかっていう感じがあって、小さなことじゃないかもしれないですけども、自分が想定していた通りじゃなかったということだけにこだわってなぜそんなに自分を責めるんですかっていう感じがするんですね。だって宇宙の方がよっぽど大きなエネルギーで皆さんのことを守っているのにもかかわらず、自分が想像していたのと違ったというだけでなぜそんなに自分にその価値がないかのように思うんですかって感じですね。そして一旦その思考に入るとなかなかそこから抜け出せないですよね。そのなんか思考がこうちょっと落ちてるっていうかな、こう気分もそう、思考もそう、体もそうみたいな感じでいろんな不具合の状態の中ですごい一生懸命鼓舞してでもやらなくちゃいけない、
でも仕事に行かなくちゃいけないみたいな感じで仕事に行かなくちゃっていう風にしてるのかなと思うんですよね。それはそれでそんだけ重たい体を引きずってやってすごいなっていう感じもありますが、うちが言ってるのは先ほど言ったように、皆さんがただ単に自分の頭で想定した通りのことが起こってないだけで全てうまくいってるんですよみたいな感じ。そしてここに出てきてるカードっていうのが女帝にスターっていうね、もっともっと豊かでもっともっと理想の世界っていうものがある。でこれ私から見たらちょっと逆なのでちょっと甘すぎるぐらいのエネルギーなんですけど、ちょっとそういうふうにもうちょっと自分に優しくしてもいいんじゃないですかっていう感じ。自分が決めた通りにきっちりこうできてない、そう違ってたみたいな感じじゃなくて、いやいやいや違っている道の方がいいかもしれないし、もうちょっとなんか流れてみる方がなんか面白いところにたどり着くかもしれないしみたいな感じで、今自分がものすごい豊かな湖の前にいて、足を半分そこに入れてその水の気持ちよさや感覚っていうものを感じてわーって思ってるって想像してみてください。そして周りにはたくさんの愛があり、豊かな緑があり、美味しい空気があり、自分のハートはずっと呼吸を続けている、血液を自分に愛とともに流しているみたいな感覚で自分を見てもらったら、どれだけ自分は今豊かなんだろうっていう、その感覚で言ってくださいね。そうするとパーンってそれは開けます。急にね、もうちょっと楽しんだっていいじゃないかとか、もうちょっといいよねみたいな感じで急にね、ソードのカップのエースにソードのエースということで、もう急に元気になる感じがあります。そうだよねみたいな急に元気になる。それがね、きっかけが6月22日の満月過ぎたあたりかもしれません。急に元気になってもう今のこのやり方でやっていこうってなるかもしれない。なので意識的にできることとして言うと、意識的に自分で縛ってるものはもう取り去りましょうって感じかな。なのでどうやって意識的にそれを取り除くかって言ったら、自分が何に対して自分はそんなに自分を責めているのかとか、何がどうなるという想定だったのか自分の中で、それじゃないっていうことがなんでそんなにダメなことなのみたいな感じで思ってください。そう視点をね、違う視点から見てみるとものすごい豊かさがあるよって感じ。ちょっとこの全体像を踏まえた上で仕事のことを見てみたいと思います。今仕事運があるからですね。ソードの7と忍者と、マジシャンということで、もしかしたら誰かね、人との関係の中での意見の食い違いがあったり、契約の内容の違いがあったり、双方の勘違いっていうのかな、なんかそういうのもあったかもしれないですし、誤解されたみたいなのもあるかもしれないけど、それをきっかけにね、よくよく考えるチャンスが得られましたねっていう感じがあり、仕事としては外側に一気に何かを生み出して回収するみたいな借り入れの時というよりは、しっかりと自分の中で何が一番のポイントだったかなみたいな、何が一番の目的だったかなみたいなことを思い出して、もう一度再スタートするっていうか、もう一回仕切り直してやりましょうみたいな感じがあります。仕事があるか多分そういう話来る、仕事の新しい話も来るかもしれないし、自分の気持ちの中で整理がつくっていうことで、じゃあ行きましょうってなるかもしれないですね。仕事はとにかく新しい流れがあります。でもその前にしっかりとね、ご自身の中で何が一番の目的だったかなっていうことを思っているといいと思います。人間関係で見てみますね。ワンドのページ、ソードの6、ペンタクスの6ということで、そうですね、星で見るとね、なんか自分よりももっと専門家とか、自分よりももっと目上の人とか、経験のある人とか、上司とかっていう感じの人と関わりやすい時なんですけど、カードで見ると自分よりも年下とか未経験とか、自分がケアしてあげなきゃいけないとか、そういう人たちと関わるきっかけが多いのかなっていうふうに出てるんです。そしてなので自分が誰かに運んでもらうとか、例えば誰かとコラボして何かをするとかじゃなく、自分はなんか誰かの世話をしてたりとか、関わって何かケアしてあげてるっていう感覚の方が強いんだけど、でもそうしながら実は流れていってるんですよ。
可能性が生まれて流れていってるんですよということで、66っていうことで、6っていうのはすごく進んでいく数字ですよね。でペンタクスの6っていうのもなんか慈善事業みたいに、自分が何か弱い人に対してチャンスを与えているとか、自分が誰かに何かをしてあげるだけの自分はその力量があるとか余裕があるっていうことを自覚するっていうのもあるので、まあね、ボランティアとかっていうのも、ボランティアで助けてもらう側だけが救われてるわけじゃないですよね。あれって自分がなんか困ってる人にやってあげるということで自分も救われてるわけですから、何かその双方においていい関係性なんですけど、なんとなく自分だけがやってあげてるかのような気がするかもしれませんが、そんなことないよってまるでなんか自分が誰かに対して手をかけてあげたりとかしてるように思うかもしれないけど、双方にそのエネルギーは作用して双方に作用しながら流れていってるよっていうことなので、でも人間関係はあるんですよね、やっぱりね。ギブアンドテイクみたいな感じで何かをしてあげる、そしてしてもらうっていう風にしながら進んでいくんだなっていう感じなので、なんか役割がはっきりしてるのかもしれないですね。人間関係はなんか同僚と仲間と楽しくするっていう感じではないです。何かの役割を持ってる人間同士が関わっているっていう感じがします。これどこに向かっていくのかなって思いがあったとしてもあんまり気にしないでください。ちゃんと流れていってるから、ちゃんとたどり着くっていう感じがします。まあ何よりね、すごくもう SS ということで、もうなんかここにもマジシャンとか出てるから、自分がその自分の思考癖に気づきさえすればちゃんと進んでいくし始まるなーって感じがあります。はい、最後にもう一枚引かせてください。オラクルカードね、天秤座の皆さん、はいはい、どうですか。このカードを見て何か感じることがあれば、皆さんの直感を通じてメッセージを受け取ってみてください。パーソナルガイドということで、何か個人的なねサポートをしてくれるガイドがそばにいてくれるのかもしれないし、もしくは魂の家族として、血のつながった家族じゃなかったとしてもね、魂の家族としてなんか力になってくれる存在っていうのがいるんかもしれませんね。身近に、もしくは見えない存在としているのかもしれません。とにかく守られているので、そんなに現実を悲観しないでくださいね。一番はこれね、自分で自分を縛っている思考を緩やかに緩めてねって感じですね。はい、ということでありがとうございました。もし何かしらね、良かったですとか分かりましたっていう方は、ぜひいいねボタンやチャンネル登録、そしてコメントで教えていただけると嬉しいです。次回また6月末ぐらいに次の動画をアップしますが、次アップする前に皆さんこんなことは占ってほしいなみたいなことがあればコメントにお寄せください。次ね、鑑定する前に全部読んで、できるだけそれらの答えにフィットするように何か見てみたいと思います。はい、ということで今回もありがとうございました。ぜひ緩やかな時間をお過ごしください。失礼します。